マシンもドライバーも準備はできています。皆さんの準備はいかがですか？ようこそバーレーンへ。まもなく予選が始まります。はい、というわけで、第2戦この予選を通るのは簡単なことじゃない。とにかく全力でいけ。はい、第2戦バーレーングランプリ、今回は、前回の動画でね、ちょっと、ダラダラとした感じになっちゃったんで、ダラダラとした上になんかあの早送り早送りで見にくい動画になっちゃったので、今回はですね、予選からやろうと思います。というわけで、まず予選 Q1 スタートしていきます。スタートのタイヤが、スーパーソフトでいきます。ゴー。予選一発目アタック、トラックの路面の状況のことを考えると後半の方にアタックする方がタイムは上がる可能性は高いんですけど、どうしてもね後半になってくると、トラフィック、車両が多くなるんで混雑したりとかあるので、とりあえず一発タイムを出してもらっています。バーレーンはトワイライトレースね、暗いです。アタックラップ一発目はね、結構タイヤの状態はいいんだけど温度が上がりきってないっていうのがあるんで若干滑りやすいっていう感じなので、ちょっとね修正を入れちゃったりしちゃってますね。うまくまとめれるようにならないとこうタイムが出せないというのがあるんですけど、なかなか難しい。バレーン、ここ難しいんですよね。左に回りながらフルブレーキなんで、結構ここでブレーキ踏んでどうハンドル切ってくるのか結構難しい。ちょっとでもタイミングがずれると今みたいにアンダーが出ちゃう。ここも意外とね奥でちょっと深くなるマイチやな、結構難しい。ちょっとフリー走行の時と比べるとねタイムがいまいち伸びてないんですよね。だからもうワンアタックやるんですけど、タイヤは温まってるけどタイヤの状況っていうのが少し悪くなってるっていう感じなので、こう出るか出ないか微妙なことにはなっちゃいますね。難しいんですよ。あそこで燃料は1ラップ分だけだ。あそこでミスするとその後のストレートの伸びにね影響するんで、ちょっとね難しい。右上が赤くなってるってことはマイナスなんですね。タイムが伸びてないっていうところで、2回目のアタックは失敗ですね。でちょっと終盤まで様子を見てたら、Q1 クリアできるか
やばいところの順位になってきちゃったので、こっから新品タイヤに履き替えて、もう一回アタックをかけようと思います。車的にね、Q3 とかには進出できないはずなんで、ここで多少新品タイヤを使っちゃっても、ある程度は、タイヤがなんとかいけるんじゃないかなっていう感じなので、2回目のアタック入ってるんですけど、右上のね、タイムのところ、タイムデルタのところが、グリーンだったらマイナス。タイムが速い、これが赤になるとタイムが遅いという感じで、ベストタイムになりました。なので今ここまではね、マイナス表示で来ているんですけども、ここら辺ではもう赤の表示のプラス表示になっちゃってるので、まあこの最終で取り返さなければこのアタックは失敗ってことになります。で最終もきっと滑っちゃいましたね。大失敗です。ダメだ。16番手ん ?16? ってことは Q1 も近い。くそー、 Q1 落ちですよ。今宵の空気には何かが感じられます。それはますます強まる熱気でしょうか。間もなくこのサーキットで技術の粋を極めたマシンのつばぜり合いが始まります。果たして今年も一波乱あるのか。バーレーングランプリお楽しみください。今年も砂漠に忽然と現れるこのサーキットにグランプリが戻ってきました。コース全長は 5.4 キロ、コーナー数は15、2つの DRS ゾーンはもちろんオーバーテイクしやすいレイアウトが特徴です。しかしタイヤには厳しく、レースでは戦略が重要になります。各チームのタイヤマネージメントに注目です。スタートの前に昨日の予選はどのような結果だったのか、グリッド順位を確認しておきましょう。昨日の予選で最速ラップを刻んだルイス・ハミルトンがポールポジション。2番グリッドはダニエル・リカルド。昨日は好走を見せてくれました。残りのグリッドも見ていくことにしましょう。ボッタス、ライコネン、セバスチャン・ベッテル、ベルスタッペン、キュルケンベルグ、グロージャン、サインツ、エステバン・オコン、マグヌッセン、ペレス、ストベル・バンドーン、ルクレール、エンジニア、エリクソン、ランス・ストロー、セルゲイ・シロトキ、アロンソ、最後尾に位置するのはピエール・ガスリー。間もなくスタートとなります。コースの方を確認しておきましょう。周りのブレーキングを意識して1コーナーに飛び込め、はい、ぶつければレースが終わりかねない。グッドラック。はい、では早速決勝ラップやっていくんですけど、総ラップ数が14ラップで、ピットストップが5周目のピットストップの予定にするか、スーパーソフトスーパーソフトでつないで、2ストップでいくかっていう感じなんですけど、ワンストップでいきましょう。はい、そしたらレース決勝レース10、ペナルティーでアロンソが落ちてるから15番グリッドからですね、スタートです。ではいきましょう。
今のはね、やりすぎですね。ちょっとブレーキングで突っ込みすぎというか止まりきれずにちょっと接触しちゃいましたね。ちょっとフロントウィングにダメージが入ってしまいました。ちょっと後でねリプレイを見ようかなと思います。ただまあとりあえず1周目、15番グリッドからスタートして、6番手までジャンプアップしました。まあかなり強引やったとはいえ、まあペナルティは出てないんでね、一応ここまでジャンプアップという感じ。あとは周りの先は当たりすぎやったかな。周りの車が、だいぶこっちよりも速いので、その辺をねどう防御していくか、前の車についていくのはね、まあ、ほぼ無理だと思うので、後ろから来る車をどう防御するかっていう形になってくると思うので、今右下にねこのタイヤとか、マシンのダメージを表示させてますけれども、タイヤの状況とかをケアしながら、やっていき、走っていくのと思います。はい、スタートのリプレイ見ていきます。完全にやりすぎですね、左の翼端板、フロントウィングの翼端板がちょっともう取れてしまってますけれども、まあまあちょっと走ってみてどうかっていう感じですね。あまりにもアンダーが出るようであればどっかでフロントウィングは交換しないといけないかもしれない。さあここから2周目ですね。とにかく後ろの車の方が速いっていう状況なので、とにかくミスをしないことというのが非常に重要になってくるのと、あとタイヤをね消耗させてしまうとどんどん付け入る隙をね、増やしてしまう感じになってきちゃうので、こうなるべくタイヤをいたわりながら、こんなことしてますけどね。なるべくタイヤをいたわりながら、走っていくという感じですね。まず全体的に見るとバーレーンのコースレイアウト結構、フロントタイヤに厳しい、回り込むコーナーが多いので、フロントタイヤに厳しい傾向があるので、特にフロントタイヤをあまりこじすぎないようにっていうような、気をつけるのが重要になってきます。もうすぐピットインだ。ソフトに帰るぞ。一応5周目にねピットインの、あらえらいアンダー、5周目にね、ピットインの予定になってるので、まあ、とりあえずこの1セット目のスーパーソフトに関しては新品からスタートなので、そこまではね飛ばしちゃっていいと思います。バッテリーが放電気味だ。 ERS のデプロイメントを下げろ。ERS のデプロイメントを下げろって今無線で指示が来たんですけど、要はバッテリーの放電量と充電量、ブレーキで充電してでアクセルで放電をするんですけど、そのバランスを、充電を多めにっていう風なバランスに設定しろっていうことですね。だからこんなのをね
走行中も状況に応じてちょこちょこいじりながら DRS のデプロイメントだったりとか、あと燃料のマップ、燃料を濃くするか薄くするかみたいなのをこう調整しながら走っていくという感じですね。夏のね、無線でトップとの開きは 7.0 秒、無線でこういう風にね、いろいろ教えてくれるんで、まあ基本的にはそれに従ってればいいんですけど、やっぱりその前の車との状況、やっぱり ERS のデプロイメント下げると立ち上がりが遅くなるんで、前の車と差を詰めたいっていう時とかはね、あえて無視してデプロイメント上げたりっていう必要とかもあったりします。右下の MFD を見てもらったら、一番上のところにね、空燃費の横にプラス 0.4 ラップって書いてると思うんですけど、これがね、燃料の状況なんですよね。だこの燃料の状況がプラス表示になってると燃費的には余裕があるということになります。だからこれがね、プラスマイナス0とかマイナス表示、赤表示になってきたりとかすると、最後まで燃料が、最後まで燃料が持たないっていう可能性が出てくるので、今の F1 はね、レース中の給油禁止なので、あの辺とかもね、こうレース中見ながら走るっていう感じなので、常にね、燃料の状況とあとタイヤの状況っていうのは表示して見れるようにしてあります。ボタンにね、表示の、切り替えのボタンを割り振ってるので、こうハンドルについてるボタンでね、ワンタッチで切り替えができるようにしてあるので、それを見ながら、切り替えながら適宜、調整していくっていう感じでやっていきます。右にね、結構タイヤがもうきついんですけどね、タイヤマップを、タイヤの状況を出してくれてない。朝から帰ったら、やっぱりフロントウィングにダメージがあるんで、やっぱりちょっとアンダーなんですよね。その分ちょっとフロントタイヤにかかる負担が、フロントタイヤにかかる負担がちょっと大きいなってるんだと思います。曲がってないですもんね。タイヤがかなり冷えている。タイヤが冷えてるとね、こういうのが起きるのよ。ピットアウト直後はね、タイヤがすごく冷えてるので、右下でね、今タイヤの温度を見ながらやってますけど、まあ、今ここぐらいまでね、走んないとタイヤがね、グリップ出ないんですよね。タイヤの中の温度がね、90度超えてくるぐらいまでなんないとタイヤのグリップが最大限発揮されないので、その辺をね、意識しながら、アウトラップを走っていきます。
がこのハンドルやらシフターやらのねボタンを、ゴーちゃんに追いつけ、ハンドルやらボタンシフターやらのねボタンをねあれこれ触るんがね走行中だとなかなか大変なんですよね。ERS のデプロイメント下げろって今指示が来てたんですけど、これねハンドルのモニターにね、ERS のデプロイメントが表示されてるんですよね。ハンドルのディスプレイの右下の黄色い棒グラフ、これがね ERS の、 あのバッテリーの残量になるんですよ。でそれを見てると今この黄色がねニョッと伸びてる状態、これ要はバッテリーが残ってる状態なんですよ。でブレーキ踏むとこのバーが伸びるっていう感じなんで、これがね空っぽになるようだったらちょっとデプロイメント調整しないとダメになったりするんですけど、今ね黄色、この黄色いゲージがねゼロになってないんで多分大丈夫だと思う。ちょっと僕もねこのハンドルのステアリングのねモニターの見方まだ分かってないんですよね全部ね。白いのがチームメイトとのギャップは 14.1 秒、白いゲージがパソコンがカクカクするな、白いゲージがバッテリーの残量かな、ちょっとグラフィックセットそれた方がいいかな。ちょっとね運転しながらボソボソ喋ってるんでね、それと喋りが被っちゃうんですよね。周回ごとにね、下の白いゲージと黄色いゲージがリセットされるんで、多分ね白いのがバッテリーの残量、白いのがバッテリーの残量で黄色いのが、回生で蓄えてるバッテリーの量になるんだと思います。多分あの2つが合計で、放出できる、一周で放出できるバッテリーの量。6.7秒、放出できるバッテリーの残量になってくるんだと思う。っていうことはもうちょっとデプロイメント上げてもいいんじゃないかなっていう気もするな。朝走ってる時そこまで考えられないんですよね。その下の青いのは何だろう、誰か知ってる人がいたら教えてください。これねチームによって表示が違うんで説明書とかないんですよね。これが何っていう表示がないんで自分で調べないといけない。バッテリー残量が少ない、 ERS のデプロイメントを下げればエネルギー回収を増やせるはずだ。大丈夫よ、足りてるよ。今日多分足りてるんですよね。心配しすぎよ。
1位との差は 19.2 秒。残り5ラップとかになってくると燃料がちょっと心配になる。まあ今回のこのレースに関しては割と燃料は結構余裕、もう燃料はほぼ触らずにここまで来てるんで、後続との差は 4.6 秒、ちょっとだけ縮まったか。ノーマルやから足りてるんだ。これをね、ハイとか燃料濃くしたりとかすると燃料不安が出てきたりするんですけど、ちょっと前と競ってるわけじゃないし、後ろから追い立てられてるわけでもないから、前との差は 4.8 秒、もう前からも後ろからも5秒弱ぐらい離れてる感じなんで、ここはね、もう現状維持でいいと思います。ちょっとね、タイヤがソフトタイヤとはいえ少し垂れてきましたね。ちょっとアンダーが出るようになってきました。こうアンダーが出やすくなってくると今みたいなミスが増えてくるので、ちょっとブレーキングをね、気持ち早くしてあげるとか、こうドライビングを変える必要がありますね。こんな感じでアンダーが出ちゃう。なんかね、この辺ぐらいからダウンシフトがね、なんか微妙になってくるんですよね。なんか思ってるのにように落ちなかったりっていうのが出てきだして、ちょっとドライビングしにくくなってくるんですよね。これがハンコンのせいなのか、ギアボックスのせいなのか、明らかライフのペース上がってないっていうのがちょっと微妙なところなんですけど、俺もだ、思ったようにシフトが落ちてくれないと。バッテリーが放電気味だ。 ERS のデプロイメントを下げろ。思うようにね、ギアが下がってくれないと、思ってるように、下げたら落ちられちゃうよ。思ってるようにね、エンブレが効かなくなっちゃうんで、ちょっと減速しきれなかったりっていうのが出てきちゃうんですよね。F1 マシンのね、エンジンブレーキって市販車、一般の市販車のフルブレーキングぐらい減速するって言われてるんで、結構ね、エンブレをコントロールするっていうのかなり大事です。だからダウンシフトはすごく重要になってきます。
今みたいにね何回か空振りしてるんですよね。押してるけどギアが落ちないっていうのが出てきてる。どっちが原因なんだろう。ハンコンかな。タイヤも結構ギリギリでダウンシストもちょっと怪しくなってきてていっぱいいっぱいなんですけど、あとワンラップ頑張ります。よし、ファイナルラップ頑張る。ダウンシフトのパドルが反応が悪いのかギアボックスがやばいのかどっちだ。なんかギアが落ちない。フィニッシュです。ちょっと1コーナーねちょっと強引にやりすぎた。ウィナーが姿を見せます。気はしますけど、いやー全く素晴らしいレースでした。 F1 で栄光を欲しいままにしましたが、まだ満足できないと言わんばかり優勝したルノーに盛大な拍手が送られます。あれ、ヒルケンベルグ、あら実物よりも先に表彰台に登っちゃう。あ、シリダブデビルも、ヒルケンベルグですか。今のヒルケンベルグのサインズじゃないよ。さあ今日の結果がチャンピオン争いにどう影響してくるか。素晴らしい結果を出しカルロス・サインズがランキングトップに立ちました。さてドライバーオブザデーですが誰を押しますか。そうですね、サインズかな。速さとか戦略とか満点と言ってもいいと思いますよ。続いてコンストラクターです。チャンピオンシップでトップに立つフェラーリがリードを拡大。今日はメルセデスが躍進し大幅にランキングをアップさせました。今シーズンは多くのドラマが繰り広げられそうですね。次のレースを制するのは誰か、どうぞ見逃しなく。お疲れ様、今日はいかがでした。マシーンを完璧にコントロールしていたようですね。チームスタッフもドキドキしたことでしょうね。レースでは大きく順位を上げましたね。
今日のレースはクリーンとは言えなかったのではないでしょうか。どうも、以上です。素晴らしい結果よ。契約交渉にも好材料だわ。次も頑張って。はい、というわけで、第2戦バーレーングランプリ、まあ、ちょっとね1コーナー強引に行き過ぎちゃった部分はあったんですけど、まあなんとか、ね、ギリギリペナルティはもらわずにっていう感じで、一応最終8位、15位からスタートして最終8位でフィニッシュできました。まあトロロッソ、シーズン序盤のトロロッソ、まだアップデート全く入れてない状態のトロロッソっていうことを考えると、まあまあ割と上出来な方な結果なんじゃないかなと思います。まあ、ちょっと難易度設定がちょっと甘かったかなという気もしないでもないですけれども、もしいじれるようであれば、ちょっとだけ難易度上げようかなと思います。はい、こんな感じで、まあフリー走行はね、相当面白いことがない限りはもうスポット飛ばしちゃって、これから予選決勝っていう感じで、見てもらおうかなと思いますので、まあ、よかったらこれからも見ていただけたらなと思います。まあ、なんせゲーム実況初めてなんでね、至らぬことだらけだと思いますけれども、頑張ってやっていきますのでよろしくお願いいたします。というわけでご視聴ありがとうございました。